サウンドステーツご覧の皆様、グッドイーヴニング、ミシェルです。アジアを中心に活躍する実力派アーティストをご紹介するサウンドステーツ。さて今晩は10月23日に六本木クラップスで行われたサウンドステーツ 5th Anniversary Live からお送りいたします。番組でもおなじみの永田ジョージさん、伊藤大輔さん、そして初登場吉田沙羅さんと矢幅歩さんのスペシャルコラボレーション、ボーカルクロッシングの登場です。もう彼らの新しいサウンドがぎゅっと詰まった演奏、ぜひ皆さん楽しんでください。それではお聴きください。 Smile, Dream and Music, Sound States。Talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel a whisper across the sea. I keep you with me in my arms. You make it easier when life gets hard.Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh.
ちは、サウンドステージようこそ。永田ジョージです。伊藤大輔です。吉田沙羅です。矢幅歩です。4人揃って本日ボーカルクロッシングです。よろしくお願いします。サウンドステージ5周年おめでとうございます。100年続くイベントということで、ぜひ今後も続けていただければと思います。サウンドステージ5周年ということでおめでとうございます。ライブ配信では何度も、お世話になってます。これからも、僕も末永いお付き合いをさせていただきたいと思いますので、ぜひ10年20年と、続けていってください。5周年おめでとうございます。私は初めての出演なんですけれども、5年続くっていうことだけでもすごいことだと思います。私も自分でバンドをやっているので分かるのですが、これからも頑張って続けてください。私も頑張ります。5周年おめでとうございます。そうですね、100年、そして200年続くイベントだと聞き及んでおります。こういうね、貴重な機会に参加できてとても光栄です。おめでとうございます。Merry-go-round.
伊藤大輔、そして吉田沙羅。Watches from above,
all the sad young men who play it, make it love. Misbegotten dreams shine for the sad young men. Let your gently light guide them home tonight. Oh, they're sad, sad, sad young men. じゃあ2、1、ボーカルの、わざとね、ボーカルクロッシングの見どころですよね。ボーカルクロッシングの見どころはもうジャンルレスエンターテインメントです。もうジャズ、ポップス、映画音楽、何でもやっちゃうぜっていうのがね、僕らのイベントなのでかなり面白いと思いますよね。あとはね、やっぱりその歌い手さんがね、これだけたくさん集まるってことはなかなかないんで、ない、しかもこの素晴らしい、私を含めて素晴らしい歌い手が3人も集まってるわけですから、ぜひエンターテインメント性がもう他のと比べ物にならない、比べ物にならない、うん、でも、ね、基本はジャズフィールドで活動してるそれぞれがアーティストなので、まあでもね、なんか目指すところって絶対なんか楽しかったな、そう で, す、ね、でも、あ、実はジャズミュージシャンがやってたんだみたいな部分で、うん、なんかジャズっていうものを大きく楽しんでもらえる、そうですね、うん、ある意味ジャズスピリットが入ってると思います、ある意味ね、ジャズスピリットが、あとある意味漫才ですからね、うん、漫才的なところも、それは聞いたことなかったですね。いや、ありますね。そんなつもりはなかったな、僕は。あります、そんな感じです、ね、そんなステージが、ね、できたらいいな、笑ったり泣いたり結構忙しく、そう、感動していただけるんじゃないのかなと思いますから、ね、ぜひ楽しんでください。ぜひ。 House is not a home. A chair is still a chair.Even when there's no one sitting there. But a chair is not a house, and a house is not a home when there's no one there to hold you tight, and no one there you can.Good night. A room is still a room, even when there's nothing there but gloom. But a room is not a house, and a house is not a home when the two of Turn the key. Oh.
ありがとうございます。私は旅に出ます。あなたの知らない人と二人で、いつかあなたと行くはずだった。まだ春浅い信濃路へ行く先先で思い出すのは、あなたのことだと分かっています。その寂しさがきっと私を変えてくれると思いたいのです。さよならはまで経っても、とても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい一つの青春なんです。8時ちょうどの朝さ2号で、私は私はあなたから旅立ちます。都会の隅であなたを待って、私は季節に取り残された、そんな気持ちの中の焦りが私を旅に誘うのでしょうか。さよならはいつまでたってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどの暑さに言語で、私は私はあなたから旅立ちます。さよならはいつまでたってもとても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい一つの青春なんです。8時ちょうどの暑さに号で、私は私はあなたから旅立ちます。豊富ですよね。この間11月に40歳のメジャーデビューというだいぶ遅れてきたルーキーイヤーがやってきたんですけど、別にそれターゲットじゃないので、あくまでそのマイルストーンとして、この高い山を登る一つのとっかかりとして、そこからもっと高いところに行きたいですね。最終的にはもう死ぬその日までにずっとピアノ弾き続けたいと、ね、死ぬその日ってことは要はライブハウスがあってお客さんがあさってじゃないですかまだまだ先だわねライブハウスがあってお客さんがいて、もう200ぐらいもそんな行きない
その間ぐらいで、あさってと100年の間ぐらいまで引き続けられればいいなと思いますね。僕そんな感じですけど、矢浜くんどうよ。豊富だよね。豊富というかね、もう難しい、ね、なんかもう本当に、まあ、いろんなユニットがあるんですけど、僕も、まあ、ソロをメインに、まあ、基本にしてユニット、バンド、いろいろやってます。まあ、一つ、それこそ一つユニットは永田ジョージもやってるし、うん、伊藤大輔もジャズコーラスのユニットやってた、いろいろなんですけど、まあ、どれも思いっきりやりたいことをできてるような、こういう日々をそのままもう200年後まで続いていくような化け物、ね、そんな日々を送ると、もうそれはもうそれ自体が夢というか、化け物進化ですね。で、200年生きてやっぱり人の役に立ちたいというか、楽しんでもらえたらいいなっていつも考えて、ね、ライブをしてます。で、大ちゃん、いや、あのね、僕はね、あとはね、なんだろうな、うん、なんだろう、もうちょっとっていうのも、うん、今呼んだよね、大ちゃん、まあ、ちゃんと振り切って、大ちゃんの、大ちゃん、大ちゃん、俺のね、話でいいのかな。そうだね、うん、おい永田と矢浜の、私はやっぱり、うん、自分で組んでるバンドがありまして、みんなそう、自己顕示欲が強いんだよね、はい、うん、そのバンドがやっぱどんどん向上していくことと、まあ、私自身音楽をずっと人生の中で取り入れてやっていくということが抱負というか、うん、今後のとね言ってももうね、うん、もうずっと変わらずあることなんですけど、うん、まあ、その2016年の中退体制としてはですね、12月の28日にピンポイントの告知だ、はい、渋谷の JG ブラッドっていうところですね、うん、私の、まあ、私のでもありモノンクルというバンドの集大成、2016年集大成のライブがございます、うん、もしよろしければ興味のある方調べてみてください。12月28日、ね、ぜひ調べてください。起きてから告知来たね。告知です。そうだね。それぐらいですか、ね、伊藤が喋ってないから。いや、僕は大体今皆さんの言ったのと同じような、ね、ことですから乗っかった、うん、12月28日、そうですね、12月28日モノンクル、モノンクルのライブにぜひ皆さん行ってください。伊藤大好きのライブもね、僕はもう言葉にしないでも言外に伝わってくるものがなるほど、もう今日演奏を見ていただければ僕の今後のね展望抱負全て多分感じ取っていただけるわかるだろう。そうです、うん、のであえて言葉にはいたしませんよ。なるほど、ね、そうですか。多分今言葉にしても入っていかないと思う、うん、そうだ、これだけみんな言ってくれたら、うん、言葉にしない長い、そのなそこがな長いっていう、うん、そうそう、でももしね今回のサウンドステイツ見て気に入ったらまた僕ら12月13日にね次のサウンドステイツではないんですけどボーカルクロッシングっていうイベントやって、でまた1月23日に一緒にやるのでね、そう、まずライブにぜひライブに来ていただきたいと思います。たいと思います。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。 Come to me というサウンドステイツのテーマの、曲をですね4人で、初めてですけどねやってみました。今日は一部二部全く内容が違う、ね、2つのステージがあるんですけど、僕らのステージ最後の、曲になりました。これもジャズの人もトップスの人もスタンダードとしてよく演奏している、曲です。マルーン5という、グループのサンデーモーニングという、ナンバーを最後にそれでは4人でお送りしたいと思います。Venus falling, still some covers share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. Twist of it, the more that I am in. But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I would gladly get the road, get up and go if I knew.Someday it will let me back to you. But someday it will let me back to you. That may be all I need. Darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving's long, sounding warning. I'll never want to leaveEvery outline, yeah. Paint a picture with my hands. Back and forth with swelling.
us still together when he ends. That may be all I need. Darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow Sunday morning, I never want to leave.吉田沙羅、ヤハバイム、永田亮司。皆様いかがでしたでしょうか。ボーカルクロッシングの4人でした。実はこの4人は今回六本木で一緒に演奏するのが初めてだったんですけれども、とっても自然なハーモニーで会場も一緒になって楽しめるライブだったと思います。実はジョージさんはそれぞれとは一緒に演奏はしたことはあっても、他の人たちはこの人とはしたことあってもこの人とはしたことがない、でもこの組み合わせはしたことがあって、ちょっと私にはよく全部が把握しきれないぐらいバラバラに一緒にやってはいるんですけれども、でもそんなことは感じさせないぐらいとっても素敵なライブでした。皆さんも楽しんでいただけましたか。本日も最後までご清聴いただきありがとうございました。お別れはサウンドステイツのテーマソング Come to me です。 Smile, Dream and Music, Sound States.